こんにちは、さゆりです。今回のテーマは外国に住みたいですかです。皆さんは外国に住んだことがありますか？外国に住んでみたいですか？日本に住んでみたいですか？超有名な YouTuber キューディーパイさんも最近日本に移住しましたね。キューディーパイさんは日本で生活するのが夢、日本に引っ越すのが夢だと前々から動画で言っていましたね。夢が叶ってよかったです。おめでとうございます。はいで、私は数年前までカナダに住んでいました。合計で2年ぐらい住んでいたんですけど、そこでいろいろなことを学びました。旅行するのとその場所で生活をするっていうのは全然違いました。外国に住んでいる時、毎日が刺激的でした。いい意味でも大変だった意味でも毎日が刺激的でした。その一方で地元の人たちと同じように生活することで、その国のいいところやその国の悪いところ、自分が一生住むんだったらちょっと大変だろうなと思うところも見えてきました。どうしてこのトピックを今話そうとしたかというと、実は私2020年にニュージーランドへのワーキングホリデーのビザを申請していたんですよ。でも皆さんご存知の通り、コロナウイルス感染症が広がってここ2年ぐらいですね、外国と自由に行き来できなくなっていましたね。だからこの2年間私はワーキングホリデー、ニュージーランドでのワーキングホリデーのことを忘れていましたでも先日、つい最近ですね、ニュージーランドの政府からワーキングホリデーの申請手続きを進めますかというメールが届きました。前のように世界中をね、どこでも行き来できるようになるのかなってすごく希望をもらいました。ニュージーランドの壮大な自然を思い出しました。すごく懐かしい気持ちになりました。だから戻りたい、もう一度ニュージーランドに行ってみたいっていう気持ちは今でもあるんですけど、ワーキングホリデーとして生活したいかって言われると違うなと思ったので、ビザの申請手続きをしないことに決めました。生活するのがちょっと想像できなかったです。理由は2つあります。1つ目はいい理由ですね。日本での生活が快適すぎるということですね。今日本に帰ってきて2年半ぐらいなんですけど、友達や家族にすぐに会えます。で、この2年半で築いてきた人間関係っていうのをあんまり捨てたくないなというか変えたくないなっていうのが一番の理由です。これは言葉ではうまく説明できないと思うんですね。もっと挑戦すればいいっていう人もいると思うんですけど、今の私にとって家族や友達とかにすぐ会えること、自分の居場所だって思えることの方が大切なので、日本の生活が大好きですね。で、もう一つは国内旅行がしやすいです。やっぱり日本にはすごく綺麗な場所があるし、行ったことのない場所もまだまだたくさんあるんですね。場所によって文化も全然違うので、新鮮な気持ちで国内旅行ができます。多分これは外国に行ってたから、外国で住んだ経験がある、旅行した経験があるので、より新鮮に感じるんだと思います。この2年で沖縄、北海道、九州にも行ったし本当に充実した生活を送ってるんですね、日本で。だから
ちょっと今はニュージーランドに住むタイミングじゃないかなと思いました。はい。で、もう一つはこれはちょっとネガティブなことかもしれないんですけど、正直言うと新しい生活を始めるモチベーションとか元気がないですね。で、私が初めてカナダに行った時は憧れがあったんですね。外国に住んでみたいっていう憧れがありました。だからここに行ってみたいとかこれをしたいっていうリストもいっぱい書いてたし、それを経験するのが本当に楽しかったです。で、絶対外国に住んでみてよかったです。これは 100% 自信を持って言えます。100% 言えますね。地元のスポーツイベントに参加したり、カナダの会社で仕事をしたり、そうですね、結構辛かったこともあるんですけど、やってみてよかったです。もし日本に行きたいとか、日本でこれを挑戦したいっていうのがある人は絶対に、もしチャンスがあれば絶対にそれをやってください。今はなんかそれをもう一度ニュージーランドでやりたいって思えないんですよね。ニュージーランドすごい好きだし、ニュージーランドに1回、2ヶ月ぐらい行ったことがあるんですけど、いや本当に何ですかね、もう息を吸ってるだけで幸せと感じるぐらい大好きな場所なんですね。でも今の日本の生活を続けたいので、今回はニュージーランドに行かないことにします。もうワーキングホリデーできないんですけどね、年齢的に。だけどもういいかなと思います。次もし外国に住むとしたらワーキングホリデーではなくて、仕事のビジネスビザだったりリタイアビザ、お金めっちゃ貯めなきゃいけないけどキューリーパイさんのようにお金で解決できるような大人になりたいと思います。はい皆さんは外国に住んでみたいですか？憧れの場所はありますか？はい最後まで聞いてくれてありがとうございます。じゃあまたね。バイバーイ。